この動画の縛りルール、一時停止推奨。はい。なんか、ちょっと待って、俺、1500割ってるぜ。自己紹介みたいな。俺1500割っちゃってるぜ、みたいな。ちょっと待って待って待って。相手のパーティーメモる前に、ニゼトロじゃない、これ前回の試合だから。前回、恥ずかしいからメモしてないの。前回の試合だから。ちょっと前回の試合をまず処理して。ボトム。ボトムとギルガルド。ポリッツ。出た出た、エイフィ先生。ガブ、アロー。先発候補が多すぎるのが一番嫌なんだよな。まあ、AP 来そうだけど、後出しの可能性もある。まあ、とにかく AP は入ってる。間違いなくは。間違いなく入ってる。まあ、ガラガラ先発で様子見に行ってもいいですけどね。ファイアローの行動がその場合わかんないな。いや、クリムガン？クリムガンでも悪くないか。微妙だなぁ。微妙だわ。微妙っすね。ガラガラ欲しい。ドーブルも欲しいかも。かもかも。エアームドいても悪くなさそうだな。エアームドいても悪くなさそう。なんか使わねえとそうなんです。使わねえから使うか、ここで。あ！違う違う。これ違う。ナンス先発だ。この、これ。ナンス先発だな。ウォトムか。ウォトム重いっすね。ちょっとね。だいぶ重いよ。ドーブル入れてくか。銅柄。違うんだよ。そうなんです。1番、ドーブル2番、ガラガラ3番。よーし、行ってこい。勝つぜ。X さん、対戦よろしくお願いします。まず、ナンス。ナンスキャッチ。ナンスキャッチから入る。今回、ちょっとナンス、型変えてる。型は変えてねえわ。型変えるっつっても、なんかもう数えるぐらいしかねえからな、ナンスなんて。甘えるにしたのかなみたいな。ギルガルドから。まあ、悪くないですね。一発で落ちなければ。という大前提が、俺を襲う。あと、つるまえあるな。けど、ここ正直、アンコールはやりすぎな感ありますよね。影打ち、ミラコ、影打ち、ミラコ。読みずれー。読みづらすぎるなこれな。しかもこれ相手これ引っ込められちゃうじゃんね。まあミラコードでいいや。独特だと。これ引っ込めましょう。無理はしなくていい。あ、でも次殴ってくるかな。禁止。あんこ怖いでしょ、さすがに。さすがにあんこ怖いはず。交代まであるか、これ。嫌だなぁ。もう一回は許されるか。どの道は、ナンスは一体倒すしかできないから。これよく考えたら、カウンターじゃすかるんですよね、ギルガルド。殴ってくれ。よし。物理以外。特殊で頼む。シャドウボール、悪くない。耐えれば。耐えんの？ところで。でも俺、穏やかだった。まあ、特殊下がるのはどうでもいいです。問題はここから。さあ、何出てくる？ドイツだ。死ぬ予定じゃなかった奴が死ぬのはよ。まあ、ロトム、まあまあ、処理できたのでかいですね。何をともあれ。でもこれじゃあ、ドーブル何のために出てきたの？あ、ドーブル、まあ、ギルガルドにドーブルぶつければそんなに悪くないから、まあ、大丈夫。だって、なんつったってあれですかね。影打ち食らわないポケモンですからね。ドーブルは。そこが強い。ギルガルド当然戻してきた。まあ、ここあんこですね。ここあんこ。まあ、道連れでもいいけど。あ、道連れでいいか。S の抜いてる可能性も考えたら。てか、抜いてなかったじゃん、さっき。あ、いやいや、わかんねえわ。ミラコ打ってるからわかんねえんだ。独特連打。あんこされたらどうする気だ。やりすぎたか、これ。これ耐えねえかな、一発。毒ダメ。無理か。もう3ターンぐらい座ってるもんな。あー、これあんこだったか。でもこれ結果論でしょ。もう結果論つうか。目があったからまだやってもよかったと思う。じゃあ、ドーブル出します。はい、安心して出てくる。ちょっと待って、エイフィいるかな。ここまでやってエイフィいるかな。これ一
回レードからでいいのでは。これだって先制技で絶対倒せないから、ドーブルが倒されないから、もう万が一攻撃されたとしても、まあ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 、それはそれ、これはこれみたいな感じだから、その後方針打って、まあトリックルームして後続につなげばいいだけの話感はある。レードだな。よし、潰せればクソでかいわ。てかもう当てろ、今日当てようぜ。うわ、悪くないですね、悪くないです。まあじゃあここは予定通りトリックルーム入りましょう。サイコショック、まあ、せっかくあればっていう感じだが、どの道もうこれあれですからね。なんだこの、なんだこの、なんだエフィ倒せれば、でももうこの時点でかなりこっちが有利なはず。村っけで攻撃上がるか、防御が下がる、ちょっと避けたくない場面。別にここ防御しなくてよくて、普通のガラガラで十分太刀打ちできる。まあもう当たんなくていいわ、もうなんか当てる気なさそうだし。だって残り3ターンあるでしょ、3ターンあるから、多分ね1回目じゃ倒せないんですよね。エフィこれあれかね、メガネっぽいかこの感じでも、わかんねえな。わかんねえわな。あ、ちょっと待って、畑落とすでよかったじゃんね。あ、でも火力足らんか。いや足りるよ。足りるよ。まあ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 悪くないか、半分減るでしょ。よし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 。でギルガルド、まあ S 振ってんのか何だか知らないですけど、とりあえず俺勇敢なんで自己申告俺は勇敢もう勇敢のポーズしてるからね完全に。あとはまあ大きなミスがなければうち、まあまあまあこれ骨ブーメランでいいよな、倒せるよね。 B 相当厚く打ってなければ倒せるはずだけど、当ててくれ、半分減ってくれれない余裕ですね。弱砲ですね。お盆だったら泣いてたか。お盆だったら知らんかったか。あ、でもお盆でも勝てたかな。よっしゃ。いやー、なんとかなったな。まあそうなんす。まあこう見たらもうロトム落とせたのが結構でかかったかもしれん。X3 対戦ありがとうございました。これはうまいレートが。おっしゃいやいや、ちょっと待って。何も喜ぶ要素はない。なんか、シャイニンググレン忍者って書いてあるから、色違いグレン忍者くれよ、みたいな感じかな、あれ。ワルビー。あ、アクトイツじゃなかった。ワルビアル。あー、俺ね、マニュー苦手なんですよね。なんかこれ、舐めてかかったらこいつに散脱されるみたいな事案が発生して以来が超苦手なんだよな。リザードン。グライオン。ぐらいか、ゲンガー。コジョンの武兵。ぐらいもそこそこきついし、ゲンガーもきついし、まあ、言ったら全部きついんだけど、ナンス先発で出していくか、捕まえに行くか、ぐらい先発の可能性があるから、そこだよね。ぐらい先発の可能性あるんだよな。でも言って無道出したらグライオンって言うことないよね。これ無道先発いいんじゃないですか。もうリザードン来たらその時考えるわ、みたいな感じで。無道マリルリ。でね、これゲンガーの処理ですよ、処理。ゲンガーの処理だよ、これミスっちゃいけねえのは。まあ、初手クリームガンで様子見に行っても良さそうだけどな、相手のパーティー見る限りは。まあ、悪くなさそうだけど、ぐらいがきついよな。ぐらい来ちゃうときついんだよな。毒まかれて適当に処理されて、なんかクリームガンもう何もしてねえようにやられるみたいな。まあ、でも身代わり張られる可能性もあるしな。これやっ深いですね。エアアームドでそこそこ暴れてドーブルガラガラでの並びのいつもの感じで倒していくのもまあ悪くはないが、その割ちょっとリザードンがな重めなんだよな。素のガラガラで行ってみるか。でも全員 S 抜かれてるから、逆に言うとドーブルガラガラ出してトリルさえ貼れればかなり暴れられる線はありますよね。まあ、動柄でやりたいことやろう、これは。リザードンだな、ちょっと処理、やばいのは。まあ、確実にトリルを張って、トリルターン内にリザードン倒せないときついな。まあ、焦点は、あれで、無道でいきます。これ勝ったら結構レートうまうまだぞ。1514まで回復してるから、今。
1560のラインまで。あ、これリザードンですわ。やっべえな。出せるねー、リザードン。引けねえもんな、この時点で。まあ、威張ろう。もうそっからだわ、話は。Y か。つうことは。うーん、やばいよー。やばすぎるよー。リザードン、トリルターンに届せなかったら終わりだぞ。熱風。熱風だったら次避ける可能性まであるな。言いすぎ。とりあえず、イバルを巻くことに意味がある。お盆はうまい。今日もうまい。晴れの中で食うお盆はうまい。完全に、おにぎり感覚。これ外さなければ、まだまだ戦える。じゃあ、殴りますかね、上から。上からは殴れないな。完全にあれですね、正直、あれはできないから、鶴舞はちょっとかなり悠長すぎるから、ここもブレバで削りに行く。もう最初から削りに行けって話なんだけど。よし!これが強いんだ。これが強いんだよ、イバルはよ。ワンチャン倒せるとこまでありますからね。次も 50% 引いたら。うわ、いいダメージだな。倒せなくなっちゃったよ。これもう、でも、あれですね。これ、ドーブ出る絶好のチャンスですね。混乱解けなければ、地ダメで勝てる可能性もあるんで、中考えると、ここは、トリルから張ってっていいか。これ、地ダメで落ちてった場合に、トリル。よし!まあまあまあ、しゃあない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 。リザードンだけ倒せれば、まあ、あとは、なんとかするから。え、やがれ。特防か。まあ悪くない。防御下がるのは良くないんですよ。お兄さん。ここ、0度でダメですかね。混乱もあるし。当たらない。こんな溶けちゃった。もう最悪だな。もうプレイが雑と言われればそれまでだが。まあ、奉仕で眠らしてもっていう感じですよね。とりあえず3ターンは動ける。3ターンは動かしてもらえるから、ノーダメージで、リザと次のポケモン突破して、ワルビーがいねえのは、まあ結構祈り気味だわ、割と。割と、ワルビーいないのは祈り気味。まあ、畑落とすでいいかな、一貫性で見ると。ダメ?ちょっとゲンがいる関係であんまり捨て身タックルとか打ってきたくないんだけど。まあ、撃ち落とすでもいいか。あ、悪く、あ、いや、畑落とす。悪いわ。畑落とした。よいしょ。さあ、高速。まあ、ゲンガはいるだろうな。ゲンガはいる。間違いなく。日差しは戻った。トリルレードで畑落とす。あと2ターンある。あと2ターンある。ミエンシャオ。ああ、これ猫玉あるかー?無痛冷えてるかーみたいな感じじゃん、これ。うーん、やだよー、猫魂嫌いなんだよ、僕、ドラえもん。弾か。ここ引っ込めるわなー。でも下手に読めるんだったら、もう骨ブーメラン打てってね、習ったんですよ。ラス1なんだ。ラス1次第だな。一発は攻撃耐えそうな顔してるけど。でもこれ、もうマニュアルで冷パンプーンみたいな感じが一番きついわな。ワンチャン耐えなくは、耐えない気もしなくもないけど。ゲンガだろ、どうせ。ほら、ゲンガだ。ほらさあ、あとは、耐えてくれるかどうかの試合だな。畑落とすで、最大ダメージ取れるでしょ。これ、メガ進化したら、と思ったけど、もう、使ってんだよな、リザードンで。シャドウボール。立ち去る。立ち去る対決。世界で一番立ち去るのは誰か。俺だー!よっしゃ!よっしゃ!勝った。ジェズドッグさんかな。ちょっと読めない。申し訳ないんだけど。ジェズドッグさん、大変ありがとうございました。これ101匹ワンちゃんって意味では。どうでもいいコーナーはい、ここから先はどうでもいい話がぐだぐだと続きますので、お好みでご視聴ください。バトルビデオ、オン!はい、今回はあんまり正直喋ることがないというか、
まあパーティーも前回とそこまでというか変わってなくて、というかクリーム側にから元気入れただけなんであんまり変わってないんですけど、なんで喋ることがないんで、いつも動画の末尾動画の最後に質問を募集してるんですけども、そちらの方に答えていきたいと思います。じゃあサクサクいくよ今日は。ちょっと試合時間がすげえ長かったから、でもちょっと動画時間がやべえから、これちょっとサクサクいきます。はい。じゃあまず1つ目、最後にプレイしたポケモンがエメラルドなんですが、オメガルビー買っても大丈夫ですか？いや全然大丈夫でしょあのむしろポケモンのそのなんつうのかな、こうガチっていうか、そのまあちゃんとして厳選して育成するのをガチというのであれば、その厳選難易度っていうのはどんどん下がってきてるから、敷居はすごい下になってきてるから、むしろもうオメガルビーからでも、今までやったことなくてもオメガルビーからでもガチ入りできるんじゃないですかね。だからオメガルビーからそれこそ新しいポケモン実況者さんとか出てくるんじゃないかなって思ってますよ。だからこれはもうみんな買おうよ楽しいから。しかも多分、いやわかんねえけど多分今作と同じかそれ以上に厳選難易度が下がってるはずなので、あの対戦勢の仲間入りしやすくなってると思うんで、もうぜひ買いましょうよ。やっぱね、プレイヤー多い方が楽しいからね、単純にね。はい、次。どうしようかな。まあ、いや、もう上から行くか。音声はどのような方法で収録していますか？ニセトロの音声はもうマイクに拾わせてるっていう、あ、ニセトロじゃねえわ。DS の音声はもうマイクに拾わせてるっていう超力技なんだけど。あ、普通に実況はあのマイクで撮ってますよ。スタンドマイクで撮ってます。1000円ぐらいの。いや、1000円もしねえやつ。いや、もうマイクはね、僕は消耗品だと思ってるんで。でも消耗品とは思っている、使ってる割には多分もう2年ぐらい持ってるんで、全然いい感じですけどね。うん、マイク、普通にマイク買ってます。まあ、あの、正確に言うとマイクだけじゃなくて、あの、なんつうの、アンプっていうか、こう、マイクの音量を底上げする機器も買ってるんだけど、まあ、それは別にいらないんで、マイクだけ買えばいいんですよ、スタンドマイクだけ。もう俺あんまりヘッドセットっておすすめしてなくて、っていうのもなんかね、やっぱ音質あんま良くないんだよね、いいやつ買っても。いいヘッドセット買っても音質あんま良くないんで、個人的にはスタンドマイク買っちゃうのがおすすめです。はい。じゃあ次。ミラクル枠のタイムシフト見ながら潜りましたが、ムツリンどころかリスナーさんには当たりませんでした。とても悲しかったです。本当に流してたんですか？これ、やめろよ、これ、じわじわ来るから、これ。マジやべえわ、それ。もうなんか、時間系列ずれまくってるから、それ。そりゃいねえよ、みたいな。結構、あの、ミラクル枠のタイムシフト予約してる方いらっしゃったんですけど、あれはあれなんですかね、こう雰囲気を楽しみたいから予約してるのか、それともこう、当日やることを忘れないように予約してるのか、ちょっと悩ましいところなんだけど。ミラクルのタイムシフトって見てもしょうがなくねと思ってるんだけど。いや、でもあの、ワイワイした雰囲気、なんか寂しくなってくるっていうかさ。まあ、これまた、あの、やるんで、あの、周りの人がやらなかったらまた僕やるんで、その時、ぜひ生で参加してください。はい、次。ポケモンを大好きになった理由を聞かせてください。まあ、これ大好きになった理由っていうかね、まあ、あの、まあ、俺もやっぱ噂には聞いてたわけよ。そのポケモンのガチ配信はやばいみたいな感じ。いやなんか参入しづらいイメージは正直あったわな。でもなんかその俺のそのまあ何知り合いというかまあ知り合いがね、まあ、やっててでこういう方法でやるんだよみたいな感じでまあいろいろ教えてもらったんだよ。そいつは V 図使いだったんだけど教えてもらってて、であの始めたら楽しくてハマったんだけど、その友人は結構さっさとやめたっていう俺のが先にハマるって、結局俺のが先に後から参戦して先にハマってるっていう、今でもハマってるという。まあ、単純に、厳選、あ、簡単にできるんだなっていうのと、まあ、やっぱ俺もポケモン実況から入りましたよ、やっぱり。ポケモン実況見てて、あ、すごい楽しそうだな。やっぱね、実況見てると、やっぱりこう、身近に感じるよね、すごく厳選とか。あ、なんかすごい楽しそうだなっていうのがわかんないけど、それまではやっぱりなんかこう、得体の知れぬ超廃人勢がやってたっていうイメージがすごいあって。まあ、俺 BW から参戦したから、俺より前っていうと、ソウルシルバーとか、の時代だから、まあ、本当にあながち間違っちゃないんだけど、配信っていうのは。でもやっぱり実際自分でやってみて、好きなポケモンを好きなように使って、それで対戦で勝てるっていうんだから、勝ったりまあ負けたりだけど、っていうのができるから、まあ、やっぱ対戦、あれだよね、好きなポケモンが活躍してくれるのを見ると、単純に楽しいかなっていうところですね。はい。次。
ムツーさんはどんな学生生活を送ってましたか。これ俺前にもちらっと言ったんだけど俺結構ね、あの集団行動が苦手で、いや別にね、あ、やるんだよ集団行動しなきゃいけないってことであれば、でもなんか進んでしたくなくてさ、基本的に高校も大学も一人でいることが多くて、まあなんか結構まあ周りから見てたら変わってたのかな、なんかね、なんかとにかく嫌だったんですよ。なんかこう時間の無駄と思っちゃって、俺は好きなことに時間使いてんだみたいな感じで、もう高校の時とか一番やばかったからね、ほんと、あの部活終わった瞬間にもう一人でゲーセン行ってたからね、昼飯代を握りしめてあの親からもらうあの昼飯代をなんかあのミルキーとかで昼飯済ましてで、ゲーセンでゲームしてましたもうやばくない、さすがにもうやってないけど、もう大学1年ぐらいまでの時はずっとやってましたね。でもね、まあその中でも結局ね、そのなんつうの、まあこれちょっと話それるんだけど、もうこの友達ってさ、こうなんつうかな、例えばその大学とか高校卒業したらもう付き合わないような関係だったら、なんか別に一緒にいなくてもいいかなって思っちゃうわけですよ、僕としてはだって事実さ、やっぱさ、あの結婚の時団体行動は取らなかったけど、高校でも大学でも一人はいるからね、多分あのその今でも交流ある人って。でもそれでいいと思うんだよな俺はなんか下手に気使ってさ、あの団体行動っていうかさ、こうなんつうの、群れるよりかはさ、自分の好きなことやった方がいいかなっていうのは正直あります。だってさ、やりたくもない団体行動社会人になってやるんだから大学高校でやる必要ないでしょ。うん、そう思います。はい、ちょっと長く喋っちゃいました。はい、次、直帰ドラピオンを使ってるのですが、ムツさんがドラピオンを使うとしたらどんな角を使いますか。これね、ちょっとすげえ悩ましくてあのね、俺ドラピオンの俺の思い出といえば、ハチマキドラピオンの辻切りがガブに半分入らないっていう強烈な思い出しかないからなんかあんま使いたくないみたいな思い出なんだよねどんな方がいいんですかね。まあ普通にあのそこそこ耐久あって、なんかもうとにかく畑落としまくる、現環境だったら畑落としまくるっていうのが正解な気がするけどね。まあ結構ドラピーは器用というかサポート結構しやすいキャラクターなんで、まあ直帰でアタッカーで使うよりかは、なんかこう毒ビシまいたり、なんかあの畑落とすしたり、なんか後続が楽に立ち回るようにしたいですかね。ただまあドラピー確かあの鶴舞覚えるから、まあアタッカーとしても別に使えるっちゃ使えるんだけど。はい、じゃあ次、ムツーさんの動画を見てフェアリートイツを作ろうと思ったんですが、何かアドバイスお願いしますハッサムとゲンガーには気をつけろ特にゲンガーやべえからマジで。あと地味にミトムもきついっていう、あのまああのフェアリートイツのパート1見てたらわかると思うけど、あの辺きつすぎるから、あの辺に関しては明確に対策を組んでった方がいいと思いますね。はい、じゃあ次、オメガルビー、アルファサーガイに何を期待する。秘密基地ですめっちゃ楽しみだわ、秘密基地がどうパワーアップしてんのか。秘密基地はすげえ楽しみですね。これだってあれでしょ、フレンドとかの秘密基地も潜れるようになるわけでしょ多分。あ、終わっちゃったバトルビデオじゃあこれで締めるかな、なんかもうこれでよくねえかなんかじゃああと1個、じゃあ最後1個なんかしようかな。あ、ちょっとポケモン外で、ルゼッティアは諦めるんで COD お願いします。54パートでは少なすぎますこれ何のことかっていうと、あの僕の昔の実況ですねまあ、ルセティアっていうゲームとか COD やってたんだけど、あのそれお願いします。まあこういうこと声聞けると素直に嬉しいですよね。あのルセティアは結構いいゲームなんで、機会あったら正直もう一回実況したい気持ちはあるんですよね。 COD はあの、まあ、ごめん、 COD になるかわからんわ正直。でも FPS のマルチの対戦をまた何、あの結構なペースで一動画を5分ぐらいにまとめてアップするっていうのは絶対あの今後やっていきたいから、あの上げます。 COD になるかわからないけど、もしかしたらバトルフィールドになるかもしれないけど、まあ、どっちになるかわかりませんが、あの5分ぐらいでまとまる FPS 系のゲーム実況も今後していきたいなと思います。まあ、こんなもんでよくないですか、こんなもんでいいですかねはい、じゃあ、この辺で、一回締めようと思います。あ、じゃあここから先質問書いてくれたら次回動画で、そこからチョイスさせていただいて、やらせていただこうと思いますんで、よろしくお願いします。じゃあどうしようかな、この微妙な時間。あ、じゃあもう一個質問答えとくか、今のうちにこの質問募集の間にもう一個質問答える。最後に、ポケモンレートデビューする場合気をつけることは何でしょう。楽しむ心ですかね
いや、あれなんじゃないの、まあ、好きなポケモン使ってさ、とにかく潜るといいんじゃないかな。俺一面のボスぐらいのポジションで待ってるからさ、俺を倒してどんどんレート上げてってくれよ。俺は一面のボスぐらいのポジションでさ、待ってるから。いや、ほんと楽しいですよ。好きなポケモンで潜って好きなようにやればいいと思います。あんまセオリーとか最初気にしなくていいんじゃないかな。とにかく自分がこれだって思う育て方だ。もう分かんないなりにさ、自分の好きなポケモン育ててさ、まあ育成論とか見てもいいけど、別に見なくてもいいと思うんだよな。自分の好きなように育てれば、まあ、好きなようにやって好きなように潜るのが一番楽しいと思いますよ。はい、じゃあこんなもんでどうでしょうか。じゃあ質問もそろそろ結構溜まったと思うんで、この辺で失礼したいと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。また皆さん次の動画でお会いしましょう。では失礼します。バイバイ。